日安全運転していますか？トラフィックレポート。この時間は選べる保険ショップ保険の110番の提供でお送りします。それでは日本道路交通情報センターさん、よろしくお願いします。はい、お伝えします。九州道、長崎道、大分道の車の流れは順調です。福岡都市高速道路と北九州都市高速道路の車の流れもスムーズです。一般道路、福岡方面の状況です。粕屋町の県道35